テップスポーツ静岡店の小池です。今回の動画はポカオネオネから新作クリフトン8をご紹介いたします。今回形には大きな変更点ありませんが、実はアッパー、ミッドソール、アウトソールと各パーツ変更点があり、前作と比べかなり履き心地が変わっております。今回レディースモデルの発売が7月を予定しているため、履き心地の部分は脇竹店長や他店スタッフの意見を取り入れてお話しさせていただきます。あくまで個人的な意見となりますので、参考程度にご視聴いただけたら嬉しいです。それでは商品紹介に行ってみよう。こちらが今回ご紹介するクリフトン8です。形はほとんど変わっておらず、重量も実は店頭で調べたところ前作とほぼ変わっていないんですよ。ですが今回のクリフトン8、ラバーの面積が増えたことと終端の厚みが増したこともあって、本来であれば重くなってしまうような変更が施されています。それをニットソール素材の軽量化によって前作と重量をほぼ変えずアップデートすることができているんです。ではその詳しい変更点を前作と比較しながらお話ししていきます。まずはアッパーです。エンジニアドメッシュから変更はありません。ただつま先のこの補強の部分分かりますかね、芯があると思うんですけど、これが今作なくなっています。硬めの素材がなくなったため、やや足当たりが柔らかいものになっています。終端は前作から今回大幅に変更し、厚みがあり柔らかい素材に今回変更しました。この終端のおかげでフィット感が上がっております。密着感があって、さらに足全体が包まれるような履き心地になっております。またこの中足部のホールド感も上がりました。このことから一歩一歩ブレなくしっかり設置しながら蹴り出せるようになっております。そして中足部のホールド感がアップした理由がもう一つ、ブーティー構造にも秘密があります。前作はメッシュ素材を使用していましたが、今作のクリフトン8はやや伸縮性のある足当たりのいい素材が前作に比べて履き口に近い部分から足をホールドしてくれています。でこの変更点もフィット感アップにつながっていると言えます。実際脇竹店長もこの素材が変わったことにより土踏まずのサポート力がかなり上がったと話していました。ただ前作より終端が厚くなったことで高高の方はかえって窮屈に感じてしまうことがあるかもしれません。ですのでそのような方は初めのうちは薄手のソックスなどでフィット感を調節していただければと思います。続いてミッドソールとアウトソールを合わせて説明していきます。ミッドソールは前作に比べて軽量性の高い素材を使用しています。そしてアウトソールは広範囲にラバーを入れてます。こっちがクリフトン7で、こっちがクリフトン8です。これだけアウトソールのラバーを増やすと本来であれば重量が重くなってしまうのですが、このミッドソールが軽量化したおかげで重さをほぼ変えずにアップデートできております。じゃあ実際の履き心地がどう変わったのかというと、私もメンズモデルで履いてみたのですが、今作のクリフトン8の方が少し硬くなったように思いました。その理由としてラバーの面積が広くなったことが考えられます。この硬くなったおかげで設置のぐらつきが抑えられ、安定感が増したように感じました。おまけにですよ、グリップ力も強くなったように感じるので、蹴り出しもしやすくなったように私は思いました。しかもラバーの入り方にも特徴があるんです。このように斜めに入っています。この入り方のおかげで外側から設置してもしっかりと内側に体重を持っていってくれるようになっています。ということは疲れてきた時やフォームが崩れ始めてきた時でもスムーズな体重移動がしやすくなると言えるので、より省エネで走りやすくなったのではないかなと考えます。そしてこのかかとのラバーも大きくなったため、ヒールで着地してもしっかりと地面をグッと捉えやすくなったように感じます。そして皆さんも気になる耐久性に関してですが、何度も言うようにラバーがこのように増えたことによって耐久性アップしました。特にこのヒール部分や
ミッド部分もこちらも増やしているので、ミッドフットからヒールストライク設置の方でもガシガシ練習やレースで履いていただけます。この変更点はすごく嬉しいポイントですね。では続いてクリフトン8がどんな方におすすめなのか、小屋めぐ目線でお話ししていきます。まず私が一番おすすめしたい方はズバリサブ4を狙っているけど後半の失速が心配な方には特におすすめしたいです。クッション性と軽量性、そして安定感、なんといってもライド感です。クリフトン8はこれが全てが備わっているシューズです。特に先ほどお話しした通り、程よい硬さをソールから感じることができるのがポイントです。そのおかげで前作は約6分から6分半くらいのペースがベースになっていたように感じましたが、今作はそれよりも速いペース、だいたい5分半とかなんなら5分くらいのペースで走ってもスピードを安定させることができます。サブ4のペースが足の疲労感を感じることなく出すことができるこのシューズは、初フルマラソンからサブ4を狙いたい、次こそサブ4を達成させたいという方にぜひ履いてほしいシューズになっております。また厚底シューズのエントリーシューズとしてビギナーの方に選んでいただきたい一足でもあります。厚底シューズ特有のこの転がるようなライド感は正直慣れないうちはフォームを安定させるのが難しいのではないかと思います。ですがクリフトン8の良さは何と言っても安定感です。ですのでライド感はあるのに他の厚底シューズに比べてシューズに走らされているような感じが少ないように思います。初めて厚底シューズを選ぶという方にとってこちらのシューズは怪我を少なくしてくれて、そしてランニングを楽しくしてくれることを間違いなしだと私は思います。ではカラー展開ご紹介いたします。メンズのカラーはじゃん、この鮮やかなブルーとオレンジ、そしてブラックの展開となっております。ランニングでもタウンユースでも様々なシーンで合わせやすいカラーバリエーションも他の魅力の一つですよね。ぜひ気に入ったカラーでこの夏はガンガン距離を踏んでいきましょう。では最後にサイズ感です。実際スタッフに履いてもらって意見を聞いたところ、通常通りで問題ないようです。前作に比べて変更点でもお話ししたようにホールド感が増したことや終端が肉厚になったということもあって足に沿うようなフィット感になりました。とは言っても柔らかい素材なので嫌な窮屈感はほとんどありません。高高の方や幅広の方で締め付け感が苦手であったとしてもソックスの厚さでフィット感を調節してサイズ感は変えない方がいいと私は思います。というのも私自身前作のクリフトン7を普段履いていますが、履いていくうちに履きなじみの良さを感じました。その履きなじみやすさも他のシューズの良さだと思いますので、ぜひたくさん履いてシューズをなじませてあげましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。クリフトンといえば他のアイコン的シューズですので気になられている方も多かったのではないでしょうか。私自身前作のクリフトン7を愛用してきて、このシリーズのクッション性やライド感の魅力を実感しています。そこからさらに今作はフィット感とグリップ力が向上したシューズになっています。だからより安心感を持って長い距離を走ることができる次の距離走用のシューズはクリフトン8で決まり。ぜひこの動画を見てシューズ選びの参考にしていただけたら嬉しいです。では今回の動画につきまして高評価、低評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではバイバーイ。はい、最後までご視聴ありがとうございました。ゼップスポーツカナダ店のマキです。はい、ありがとうございます。さて、今回、小屋めぐにクリフトン8を紹介していただきましたが、やっぱりこちらのシューズ、特に後半でガラッと打ってしまうランナーの方に履いてほしいなと思います。特にサブ4を狙う方ですね。で、このサブ4、3時間59分59秒と4時間00分00秒。この1秒ってとてつもなく大きい壁があると思うんですよ。マラソンのタイムを紹介するときに、一番最初3時間何分って説明するのと、
4時間何分って説明するのでは、こう、周りから見る目が全然変わってくると思うんですよね。皆さんぜひ、おーという目で見られたい方は、ぜひこのクリフトン手に取ってみてください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。